僕ら互いの指を絡め合ってもねポリスついたいよここで見つめ合って互いに暗記する Alright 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 絡め合ってゆく Alright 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 当然こんな夜にはコーヒーがいいだろうそんな僕の横でハイボールを一口なんて言うんだろうそう